我が家に帰ってきました。疲れた。帰りにね、近くのスーパーで、ビール買ってきたんでね、後で飲みましょう。結構暗くなってきたな。とりあえずね、魚と野草の下準備終わったんで、火起こそうかな。結構冷えてきた。やっぱ山だからね、冷えるね。あと今日このキャンプ場、僕しか泊まってる人いないらしいです。独り占めです。この広いキャンプ場、僕独り占めです。あっちの方もね、サイトなんですけど、誰もいません。僕だけです。よし、じゃあね、火起こしていこうかな。じゃあね、火も落ち着いたんで一本いきたいと思います。じゃん。おっとっとっと、見づらいな。札幌、麦とホップいただきます。いただきます。うまい。この朝からずっと動きっぱなしだったんで、ビールがうまい。なんかビール入れた方がいいって聞いたことあるんで。とりあえずね、2品できました。暗いな。ヤブカンゾウの天ぷらとよもぎの天ぷらです。これちょっとね、食べたいと思います。もうお腹減ってるんでね。塩。じゃあまずはよもぎの天ぷらですね。よもぎの天ぷらいただきます。よもぎ初めて食べた。なんかハーブっぽい味がしますね。まあ悪くない。全然食べれます。じゃあヤブカンゾウの天ぷら、ヤブカンゾウの天ぷらですね。いただきます。これはうめえや。ヤブカンゾウの天ぷらうまい。次はね、くずの天ぷらと、のびるの天ぷら作っていきたいと思います。
はい、できました。天ぷら第2弾、くずの天ぷらと、のびるの天ぷらです。それじゃあいただきたいと思います。まずのびるの天ぷらいただきます。おいしい。のびるやっぱうめえな。のびる何にしてもうまいな。いきます。これ初めて食べる、くずの天ぷらっすね。これなんかすごい美味しいって聞くんで、ちょっと食べてみましょう。いただきます。全然癖なくて美味しいですね。くずすげえいっぱい入ってるんで、これから取って帰ろう。美味しい。じゃあね、本日のメインディッシュ、見えないな見えないかブルーギルです。こいつをね、ブルーギルを、唐揚げにしていきたいと思います。ブルーギルです。これね、全体になじませて 2,3 分置いて揚げていきたいと思います。これ結構美味しそうだよ。食べるの楽しみだ。もうちょっとね、もうちょっと揚げてみようかな。骨まで食べれるように。ブルーギルの唐揚げできました。美味しそう。よし、これ食べてみましょう。ブルーギル食べるの初めてだな。美味しいのかな。いただきます。普通にうめえや。若干臭みはあるけど、普通にうまい。唐揚げにはね、マヨネーズなんでね、ちょっとマヨネーズつけて食べてみたいと思います。マヨネーズつけたら普通のフライだ。マヨネーズ最強だな。じゃあやっていただきます。うまい。じゃあブルーギルのね、唐揚げときたら、じゃん。はい、真っ暗。キリン本麒麟。僕が今一番ハマっているビールです。これ超美味しいです。これいただきましょう。いい音。いただきます。キリン本麒麟。うまい。キリン本麒麟にブルー牛の唐揚げ。おいしい。ブルーギルの唐揚げごちそうさまでした。美味しかったです。もっと釣れればよかったんだけどね。3匹しか釣れなかった。いや違うな、1匹も釣れなかった可能性があるんで、3匹も釣れたと考えましょう。3匹も釣れた。美味しかった。あとね、
残りの野草をちょっと味噌汁にしてしまおうかなと思います。味噌です。わかるかな。暗くてわかんねえな。はい、味噌入れます。ヤブカンゾウとハルジオンとノビルの味噌汁です。じゃあこれ今日の締めですね。具だくさんだ。美味しそう。じゃあいただきます。結構冷えてきたんで、あったかいのがいいですね。あったまるな。完食です。ごちそうさまでした。じゃあね、今日のご飯もうこれで終わりなんで、あとはゆっくりまったりと、ビールでも飲んでいきましょう。忙しかったけどな。今日楽しかったな。一日があっという間だ。今日すごい贅沢です。この時間焚き火できてビール飲めて、月も見えて星もちょっと見えて、このキャンプ場いいな。また来よう。家から近いしな。じゃあね、今日最後のビールいきたいと思います。じゃじゃん、リッチモルト、スターセレクトリッチモルト爆破 100%。 じゃあこれ最後ね、いただきます。いきます。味がしっかりしてるな。これうまい。おはようございます。現在7時、ぐっすり眠れました。じゃあ片付けて帰りたいと思います。撤収完了です。じゃあね、今から、家に帰ります。最後まで、ご視聴いただきありがとうございました。みちでした。